IQ79 もお前犬以下だねとか昨日も言われてそんなことないでしょ。それは言えマジで青木さんとか青木さんに言われたもん。毛利とかでもなんかさって言われて、でもなんだろう、だからこんなにずれてんだなっていうのも分かんないマジで。青木さん IQ79 とか言うの。人生破産して、やりたいことやらずに生きていきたくないって思ってるから、みんなにそんだけ言われようが、それでも私は自分が一回諦めたタレントとして生きていくっていう道を本気でもう一回極めてみようって思ってる、だから別にみんなが言ってるのって本当にそれが正しい意見だし、でもね、それで今更そんなの無理でしょって。生活があるじゃん。だから生活は営業の仕事で今整えてます。それで生活できんだったらいいけど。生活はそれで今できてます。